ピアノ買ってくれ。おととい金曜日、北九州市で建設会社会長の上野忠義さんが自宅近くの路上で何者かに背後から体を拳銃で撃たれ死亡しました。地元の漁協の組合長も務めていた上野さん、実は16年前と6年前にも自宅などに銃弾が撃ち込まれる事件に巻き込まれていました。また15年前には上野さんの兄が拳銃で撃たれ死亡。近くに本部を置く指定暴力団工藤会系の組員2人の有罪が確定しています。